皆さんはじめまして、山崎マザックの吉金です。本日は6月30日木曜日から7月2日土曜日までの3日間、愛知スカイエキスポで開催されておりますロボットテクノロジージャパン2022の初日の会場の様子を中継をつないでお伝えしたいと思います。本中継は約20分にわたり、会場レポーターを中心に山崎マザックブースの出展ブースの内容をお伝えしてまいります。会場では NC 旋盤とマシニングセンターそれぞれに共同ロボットを連結し、自動化の提案をしております。ところで皆さん、ロボットテクノロジージャパンをご存知でしょうか。愛知で開催される産業用ロボット自動化システムの専門展になります。まずは主催者による CM 動画をご覧ください。製造業、物流、食品、そばにロボ来てる。ロボットテクノロジージャパン2022産業用ロボット自動化システムの専門展、6月30日から。ご覧いただいたイメージの通り、会場には製造業や物流などさまざまな業界向けに最新のロボットが展示されています。さて、本日お昼ごろの会場の様子を見てみましょう。ご覧のように会場は非常に多くのお客様でにぎわっています。2年前のロボットテクノロジージャパンは新型コロナウイルス感染拡大により中止となりました。今回ロボットテクノロジージャパン初めての開催となります。会場の様子を見ますと、ロボットを使った自動化に前向きな方が多くいらっしゃるということですね。製造業の明るい未来は期待できるのではないでしょうか。それでは早速会場と中継をつないでみたいと思います。会場にいる金丸さん。はい、会場の金丸です。ご覧いただきました通り、ロボットテクノロジージャパン初日の今日は非常に多くのお客様でにぎわっております。なお、会場は本日午後5時までとなっており、現在はピークから少し落ち着きを見せております。それでは早速山崎マザックブースをお見せしたいと思います。ブース内には下半重量の違う2台の共同ロボットをそれぞれ複合 NC 旋盤、それからマシニングセンターとつなぎデモを展示しています。まずはこちらの展示をご覧ください。こちらは山崎マザックのタレット型複合旋盤 QTE200M と最大ワーク重量10キロの共同ロボット EG ローダー20を展示しております。それではオペレーターの西田さんに実際に動作のデモと説明をお願いしたいと思います。西田さん、よろしくお願いいたします。はい、西田です。こちらのデモンストレーションは NC 旋盤と EG ローダーで、簡単なですね、自動化システムを構築しています。EG ローダーの方ですが、見ていただく通りですね、ロボットの先端にロボットハンド、爪、カメラ、このようなものを一式セットで、用意しております。またこのシステムの大きな特徴としまして、ティーチングレスで運用ができるということが大きい特徴としてあります。ですので、初めてですね、ロボットを導入するお客様でも簡単にお使いいただけることができます。西田さん、ご説明ありがとうございます。それでは動画準備しておりますので、こちらをご覧ください。こちらのデモンストレーションでは、共同ロボットを使った NC 旋盤の自動化の簡単な導入事例についてご紹介いたします。 EG ローダーは工作機械に簡単に接続できる共同ロボットです。ビジョンカメラ、ハンド、爪など一式がセットになっています。さらにピーチングと呼ばれるロボットプログラムを自動で作成しますので、ロボットを初めて導入するお客様でも簡単に運用できます。まずはこちらをご覧ください。 EG ローダーにはキャスターがついておりますので、移動は非常に簡単です。
所定の位置まで移動したら、NC 旋盤にケーブルでワンタッチ接続できます。加工するワークを物流バレットに並べ、所定の位置に置きます。EG ローダーの電源を投入し、タブレットを使って EG セットアップをします。ロボットハンドに付属するビジョンカメラを使い、自動認識のマーカー1箇所を読み取らせることで、自動でロボットと機械の位置関係を確認します。位置を確認できたら、あとはいつも通り加工ワークの段取りをしてください。ロボット側には素材と完成品の寸法入力項目がありますので、それを入力すれば素材の供給と完成ワークの排出を EG ローダーが繰り返し動作してくれます。今回のロボットテクノロジージャパンでは、今ご覧いただいているワークの自動化をご紹介しております。このシステムでは共同ロボットが機械のドアを開閉します。このような動作を追加できることもイージーローダーの魅力の一つです。山崎マザックでは、多品種少量生産の自動化として簡単導入、簡単運用のイージーローダーをお客様にご提案しております。金丸さん、そちらで実際に動いているロボットを見ることはできるんでしょうか？はい、もちろん見られます。これから実際にロボットを動かしてみたいと思います。それでは西田さん、よろしくお願いいたします。はい、それでは実際にロボットを動かしてみます。はい、ご覧いただいている、いただいている通り、素材を持ちまして、これから、反転台の方に運んでいきます。この後、動画にもありました通り、ロボットによってドアの開閉を行います。この見ていただいている通りですね、ロボットは産業用ロボットではなく共同ロボットを使っていますので、フェンスで囲うことなく安全に使うことができます。また共同ロボットですので、人がぶつかるとですね、その負荷を感知して止まるようになっています。はい、それでは実際にですね、ぶつかったという想定で、私の方がちょっとロボットの方を止めてみたいと思います。はい、これで今ロボットが止まりました。ただこれはですね、非常停止で止まったわけではなく、一時的に、安全を確保するために止まっています。ですので、コントローラーの方で再度、再開すればですね、続きの動きをします。実際に動かしてみます。はい、このようにですね、先ほど一時停止をしたんですけれども、再開することで、その続きの動きを自動的に行います。このようにですね、何かあって止まった時でも、そのまま動きを続けますので、そのまま生産を続けることが可能です。西田さん、ご説明ありがとうございました。続いて山崎マザックの使いやすい縦型マシニングセンター VCN460 と最大ワーク重量5キロの共同ロボット EG ローダー10のご紹介をしたいと思います。それでは動画をご覧ください。こちらのデモンストレーションでは、共同ロボットを使ったマシニングセンターの自動化の応用提案についてご紹介いたします。 EG ローダーの EG カスタム機能は、アイコンをタッチすることで簡単に動作のカスタマイズができる機能です。このカスタム機能では、ワークの脱着操作だけでなく、切り補助や計測などオペレーターの作業内容までも
ロボット動作に置き換えることが可能となります。例えば切り子やクーラントの振り払い動作や計測器との連携などの動作パターンを簡単に作成できるのが特徴です。今回のロボットテクノロジージャパンでは今ご覧いただいているワークの加工から機外計測まで行います。こちらが外略図です。マシニングセンター VCN460 の目の前にイージーローダー、そしてその横に計測器レニショー製のエクエイター300と完成品を詰める箱をセットします。加工ワークは計測マクロに基づいて良品かどうか判定されます。不良品は再加工のため素材パレットに返却されます。それでは実際に動作を見てみましょう。まずは物流パレット上の素材を機内まで運びます。加工完了後ワークを計測器まで搬送します。計測している間に次の素材を機内に供給し2個目の加工を開始します。そして計測後のワークを排出します。今回のワークは計測の結果良品と判別されましたので箱詰めを行います。完成品を積み重ねる動作もカスタマイズ可能です。いかがでしたでしょうか。このようにイージーローダーではイージーカスタムによる応用的な運用でワーク搬送だけでなく計測器との連携も実現できます。山崎マザックでは多品種少量生産の自動化として簡単導入簡単運用のイージーローダーをお客様にご提案しております。金丸さん、こちらも会場でロボットを見られるんでしょうか。はい、もちろん見られます。こちらのロボットも実際に動かしてみたいと思います。それでは西田さん、よろしくお願いいたします。はい、今見ていただいているシステムは Easy カスタム機能で作ったプログラムで全て動作させています。通常の本機とのやり取りだけでなくロボットの通信機能を使ってこのような測定器とこうつなぐことも簡単にできるようになっています。またこのシステムでは OK の測定をしまして OK が出たものは手前のパレットに、NG のものはですね、下側のパレットに戻すということでこのような条件分けも Easy カスタムでは非常に簡単に組むことができます。今こちらにですね測定器ありますがなかなかこういう測定器ですねお客様自身でご用意していただくことなかなか難しいこともあるかと思いますが、まあ、こちらに関しましてもご安心ください。マザックの方はですね周辺機器も含めて、全てですね、ご提案することができますので、お気軽にご相談いただければと思います。はい、西田さんご説明ありがとうございました。ところで金丸さん、会場ではティーチングレスロボットとデジタル段取りという方法を組み合わせた内容でセミナーもされているんですよね。はい、そうなんです。この2つの組み合わせで多品種少量生産の加工案件をいかに増やしていくかという自動化の提案をさせていただいております。本日そのセミナー内容も動画にしておりますのでご覧ください。なるほど、面白そうですね。それではセミナー動画をどうぞ。これより山崎マザックがご提案する共同ロボットとデジタル段取りについてご紹介いたします。突然ですが取引先より特急でこのような加工依頼が来ました。これらを機械1台で1日で仕上げることが可能でしょうか。現実的には残業時間約2時間を含めても1日では1種類しか完了できません。このようなケースでは機械1台あたりの生産性が重要となります。しかしながら生産性を上げたいと思いつつも人手不足の問題や自動化の運用面での難しさから悩まれている方も多いのではないでしょうか。
山崎マザークがご提案する共同ロボットとデジタル段取りを活用すれば生産性が 70% 向上し、工数は 90% も削減できます。それではこれからの働き方をサポートする共同ロボットとデジタル段取りについて詳しくご紹介いたします。まずは多品種少量生産の現場で一番効果が発揮できる共同ロボット、イージーローダーについてご紹介いたします。イージーローダーはロボット知識がなくてもティーチングレスなので簡単に操作ができます。人手不足で現場の工数が増やせないという場合でも、ロボットが動作している間は他の作業に集中できます。運用面でのご不安に関しては、機械もロボットもマザークがすべてサポートしますので安心です。現場の作業スペースが狭い場合でも、イージーローダーは安全フェンスが不要で、小スペースのため狭い場所にも設置できます。イージーローダーの特徴は主に3つございます。まずはイージー運用です。ロボットの専門知識がない方でも簡単に操作ができます。次にイージーセットアップです。機械間の移設が簡単で、セットアップは15分以内に完了できます。そしてイージーカスタムです。タブレット端末で簡単に動作のプログラムを組むことができます。お客様自身で独自の動作パターンを作成できます。山崎マザックでは多品種少量生産の自動化として、簡単に運用、セットアップ、カスタムができるイージーローダーをお客様に提案しております。次にデジタル段取りについてご紹介いたします。デジタル段取りとは、デジタルツイン技術を用いて工場の工作機械ではなく、オフィス PC の仮想空間上で機械段取りを行うことです。今まで機械前でしかできなかった段取り作業がオフィス PC でできるようになります。段取りによる機械停止時間を最小限にとどめ、実確保時間を増やすことが可能となります。このようにイージーローダー、デジタル段取りの活用により、作業者の大幅な工数削減と1日の機械稼働率の大幅アップを実現します。空いた時間で今まで以上に多くの受注に応えることができるようになり、お客様の工場経営にも大きく貢献します。ご清聴ありがとうございました。はい、いかがでしたでしょうか。動画を見ていただいた通り、ティーチングレスロボットとデジタル段取りの組み合わせで多品種少量にも対応できるのが山崎マザックの特徴の一つです。さて、そろそろお時間となってまいりました。皆様、ロボットテクノロジージャパン山崎マザックブースはいかがでしたでしょうか。中継では お伝えできなかったことがまだまだあります。明日からの2日間ロボットテクノロジージャパンへご来場を予定されている皆様、ぜひ山崎マザックブースへお越しください。山崎マザックブースは愛知スカイエキスポ C ホール、ご覧の場所にございます。ぜひお立ち寄りください。それでは最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。会場で皆様のご来場を心よりお待ちしております。